始まりました、マリコの幸せクラブ、幸せマニアの秋吉マリコが、この人幸せそうだなという方をゲストに呼んでその幸せのエッセンスを、みんなで分かち合いたい、そんな番組になってます。今日お呼びしたのは、アトリエロータスで、ライヤーの本当にね様々な、日本製の日本材を使ったライヤーとかこんなちっちゃい可愛いライヤーとかを作ってる講座とかそれからこれから養成講座もやるのかな、大阪さゆりさんです。さゆりさんこんにちは。いやこんにちはもう早速ありがとうございます。ね、後ろにいっぱいライヤーが見えてますね。はい、ありがとう。これ私が考案したレムリアンハープ、彼女もオーナーさんになってくださってありがとうございます。ね、本当に窓の部分わかりますか？ここでこのくり抜いた窓の部分ね、マリコさんがこれ使えるんじゃないって小さいライヤー作れるんじゃないって言ってくださって、まあこういうね小さいライヤーを、作っていたからそう言ってくださったのあるんですけど、本当にもうちょうどぴったりな本当になんかそのミニレムリアンハープって呼んでるんですけど、ミニレムリアンハープを作るためにこの窓を開けたんじゃないかっていうぐらいサイズがぴったりだったんですよね。そうなんですよね。で今ちょっと完成品が今手元になくって、マリコさんのとこサンプルいくつか、置かせてもらったり、いろんなところに出ちゃうからねなんか行っちゃってて、で今ちょっと途中なんですけど、こういうふうに本当に原型はねただこうやってくり抜いたところからこう羽の形にして、でピンを立てて弦を張ってって言って小さなライヤーをね作ったり、いろんなことをねしています。もう本当にもうマリコさんのね本当おかげさま本当にね、技術を着々ともう本当に一人でね磨き続けて、アンドリアスさんってね、このソウルサンドライヤーを考案した方がドイツに住んでらっしゃるんですけど、そこまで自ら行って、で自らの研鑽を積んで、ね、こういうものを作れるような人になっていてくれたおかげで、さあこの、くり抜いた窓の木もったいないねって、三層楽器さんというか楽器メーカーさんからね、捨てるにはもったいないんだけどどうしたらいいかしらって言われた時に、もうこれは大阪さんとこでしょうっていうね、さゆりさんに送ったっていう、そんな経緯で、こういう経緯があるんですよね。ちょっと、今回ね、いつものパターンとはちょっとずれて突っ走っちゃいましたけどいやごめんなさい、さゆりさんのことをまだ全然知らない方もたくさんいると思うので、さゆりさんの何ていうの、自己紹介をちょっと初めにしていただいてもいいですか？はい、ありがとうございます。そしたら、私は、今富山に住んでいて、広島で生まれて、関西とかいろんな大学を転々として大学院とかでドイツ文学を勉強してたんですけど、学生結婚をして、で富山に住んでから長男を出産しました。でその子がちょっとね、アスペルガーとか言われちゃうような子だったんですけど、すごい純粋なね、でもただ本当にゆっくりゆっくりゆっくりこう大きくなろうなっていうそういう気配はもうすごく分かったんですけど、でもそういう子供っていうのは健康診断とか行くと引っかかるっていうんですか、そういう
いろんな、ね、保健所とかの診断なんかも受けてくださいっていうようなこと言われて、ですっごいこう、一回、なんていうのかな、もう本当に私ということの、その存在が、こう自分で本当にこう、生きなくていいっていうかね、親いない方がこの子はちゃんと育つんじゃないか、みたいなことをこう思わされるようなことをこう保健師さんにね、言われたことが一回あって。で、なんか、その日に、なんかもう、どうやって死のうかなって、もうよっぽどこういろんな他のいろんなことも要素があって落ち込んじゃって、一晩寝たらね、治っちゃったんですよね。ちょっと早かったですね。そう、早いんですよね。やっぱね、みんな死にたくなったらね、寝ないとダメ。そう、寝ること、運動して眠くなって寝ること まあまあ、その時はそんな風だったんですけど、で、私がしっかりしてちゃんと頑張って育ったらいいんだっていうふうに思って、じゃあどういうふうにしたらいいかなと思った時に、大学生の時に勉強したっていうか、勉強したわけじゃないな、なんかちょっと知ってた主体な教育、あ、そうだ、私が受けたかった主体な教育を私がやってあげれるようになったらいいんじゃないって、すごいもう夢のようなことを思いついてしまって、それで富山の主体なの会に入って、で、東京のジーバルドルフ学校教員養成講座っていう、昔そういう名前の講座があったんですけど、そういうのに通って、でそこからまあ始まって探究が始まったんですね。それまで本当に大学でずっと勉強して大学の先生になろうかなみたいな、そんなような感じでいたんですけど、文学が好きでね、本読むのが好きで、漫画とかそういう そういうのも大好きで。なんですけど、そしたら、シュタイナーの世界って本当に、まあ、オカルトっていうか、まあ、隠された道をこう見つけていくっていう、本当はそういうオカルトって隠された道に探求っていう意味、本来はね、そういう意味だ、なんだけど、今日本ではオカルトって言うと、なん聞いかた瞬間危にない、ね、危めっないちゃものっ怖てい。 なってますけ隠ど、された道。で、まあ、やっぱり本当にこう、見えない世界と私たちが、につながってるかっていうことを、こう見直し、見つけていく、気づいていく、そういう道だったんですよね。で、まあ5年ぐらい勉強して、まあ、その間に長女生まれたりとかして、で、よし、これでシュタイナーでやっていけるのかな、私って気持ちがちょっとしてきたら、本当にまあ、体はでもね、そのシュタイナー教育ってこう自分で糸を紡いだりとか なんかしなくちゃいけないんじゃないんですけど、なんかどんどん作ることを奨励されるし、大好きだったから、もう本当におやつは毎日手作りだし とか、そういうことをすっごいやってたんですよ。子育て、ね、真っ盛りだし。そしたら、で、いろんな会のね、ボランティア的なこともいっぱいやるしっていう感じで、でも体も悲鳴を上げてたのね 気持ちはもうこれでよしみたいな感じだったんですけど。で、そんな時に、でも自分ではあんまりまだ気がつかない、まだ若いからね、気がつかない時に、夫が、和尚っていうね、瞑想の、有名で紹すよ介してくね、れて、アメリで、カ。瞑想の世界に入るきっかけを、まあ、夫が 作ってくれて、で、すごい抵抗があったんです、最初はね、もう、そんな、ハグとか、ハグって、ね、みんなするんですよ。みんな誰とでもハグする世界。なんか今ならね、割と大丈夫だけど、その時はそんな道行く人とハグなんかできないっていうか。で、なん行くか、人なの。そう、誰とでもみたいな、ちょっとそんな感じ。まあ、もちろん、入ってみれば全然そんなことなくて、みんなも探求するためにも真剣で、もう本当に心の綺麗な人ばっかり、のそういう世界だから誰とでもハグできるっていうことなんだけど、その時の私には、なんか知らない名前の人の話を夫がすごいいつも言って、そんな人、なんか本当に外国の人じゃないのみたいな 今は私もプラバーとか名前あるんですけど もう自分の名前が ね、なんかそんな言ね。われたらちょっと、えってなるじゃないですか。まあ、やさね、すっごいうるさい瞑想するんですよ、ゴーガーって音そう立なての。る。カタルシスっていうかね、まあ、さっぱりするんですけど、まあ、夫がね、その頃すごいハマっていて、でもそこ入ったら、なんかこう、瞑想でこう自分の内側を見るときに、まあ、今では全然そういうふうに思わないんですけど、その時はすごい闇を見つけたって思っちゃったんですよ、自分の中に。もうそれはただの空っていうか、無の世界だったっていうふうにも言えるし、その時もそうかもって思ったんですけど、でもなんか、ちょっと本当に闇だったんですよ、真っ暗な 空間。で、なんか、すごい気になっちゃって、こう、
男性性と女性性の本当に両極を行って中心に、でもその両極を行く途中の中心にくつろぐっていう勉強をしに行ったのに、もうその極を見た、もうすごい捕まえてしまって、もう探求をね、もうせざるを得ないっていうか、それでイタリアに6回行きました。だからなんか中途半端じゃないんですよね、全部ね。まあそういう流れだったんですよね。おな金がなんかたまたま夫のお母さんがくれたりとか、なんかそういう流れが来ちゃって、で最後はなんか自分で働いてお金でいらっしゃいねって言われたっていう で、でし5たっけ、回6回中の5回は皆さんから4回ぐらいいただいね、てたんですね。もらったお金で、最後なんかね、自分でそのセッションとかしても、でもやっぱ本当お金なんてそんなたまらない趣味みたいなあれだったんで、でそしたらまあそのちょうど瞑想を始めて1年後ぐらいに、1年後でもないな、同時ぐらいにアドラー心理学に出会って、アドラーの勉強する、それもやっぱり上の子供の10歳ぐらいでね、なんか急にママなんて大嫌いとか急に言われて。それまでそんなこと言われたことないから、あ、どうしようって なってしまって、でちょうどその本当にその次の日ぐらいにアドラー心理学の講座の案内がポストに入っていて、歩いて5分の、会場でね、講座だったから夫と一緒に聞きに行って、あ、分かった、まずは感謝だみたいな、そういう勉強を、まあ、続けてずっとしているんですけど、でそんなんしながら、なんか今度はアレクサンダーテクニックって言って、今度も体がもう四十肩っていうか、肩針がね、もう刺さって痛いみたいな痛みがあったんですよ。もう本当泣きそうっていう、もうどうしたらいいんだろうってこう自分で瞑想するんですけど、なんかもうこんな世の中絶望みたいな、そんな絶えず痛答いえで感じ、絶えず。体の。瞑想すると、その痛みの根源は絶望があるんですよね。あ、そういうこと、そういう意味で絶望。そうそう、でもそうは言ってもまだ子供もね、成人してないしね、そんな絶望して死にたいとか言ってもダメじゃんみたいな感じで、どうしようかなって思ってたら、なんか着物着てる子様子が目に浮かんで、とりあえず着物を着て暮らしたりしてたんですよ。それでもやっぱりちょっと痛くて、でそんな時にはアレクサンダーテクニックっていう講座と出会って、それもね、お客さんが教えてくれたりとかして、さゆさん興味あると思いますみたいな、なんだろうって言ってちょっとね、行ってみたら、かなりマニアッ本当クでにすよこね。アレクサンダーテクニック知ってる人、日本人かなり少ないですよね、まだね。そっか、なんか本当に、ね、姿勢なんですよね。体の使い方と思い方で姿勢、物事に対する姿勢、体の姿勢、マリコさんね、ピラティスとかされているから、もういつでもこう美しいこの立ち姿だし、もうそのままっていうかね、そういうふうに常にいるっていうピか、ラで、アティレクスでサン体ダのことをやってたからアレクサンダーテクニックの話は知ってたんですけど、多分日本人で知ってる人は本当に少ないと思う。アメリカのですよね。もともとね、元ははオーストラリアで、オーストラリアなんだ。そうなんですよ。アレクサンダーさんはオーストラリアで。で、そして、まあ、イギリスとか、アメリカとかで、お弟子さんかな。で、なんか、日本でもね、今、いっぱい勉強できるところはあるんですけど、なんだろうな、いつでもこう伸びていくっていうかね、こう、ピタッとこの姿勢がいいじゃなくて、こうずっとこう、方向だけがあるっていう、そういう教えを受けました。何回もうちに先生を呼んで講座をしてもらって、だから私は資格はないから紹介するだけなんですけども、すごいからぜひ受けてくださいっていうだけなんですけど、でもちょっとセルフワークとかお伝えしたりして、なんか今彫ることに入ってるんですけど、そのアレクサンダーテクニックをやった後、絵を描き始めて、まあ、子供の頃から描いてた絵をまた再開して、それからライアを彫り始めたっていう、まあ、ライア彫る前になんか母がね、すっごい大好きだった母が亡くなったりして、まあ、そんないろんなことがあっての今ここっていう 感じで、まあ、ライアいろんな種類のね、ライアを今作りながら、なんか今度は本当立像っていうかね、こういうなんかちょっとこう木彫フェイりスの。ブックのデジャス、すごい。なんかそんなことを、あ、映るかな、こっちかな、こうか、こうか、ちょっこのと、ね、今見えるかな、ね、女神様、人魚ですか？人そうです魚。ね、
人形をちょっと彫って入れたりとか、あとこういうね、一像を作ってみたりして、すなんごいか素敵。そういう彫ること違う方向も楽しいなとか、そう、彼女まの、このさっきね、初めに見せてもらったミニミニライヤー、ミニレレレアハープの制作ワークショップを何ヶ月かにいっぺん、たまね、こうタイミングが合うとうちでやっていただいてるんですけど、その指導の仕方がすごく面白くて、普通ね、こうやって掘ればいいんですよ、ここを掘って、ここを掘って、ここを掘ってとか、掘ることにもっと集中っていうか、なんか説明がね、しそうなのに、いや、体をね、力を抜いて、重心はこんな感じで、で、力はいらないの、すって、ほら、掘れたでしょって、なんかね、もう、なんだろう、あとついでに、その体の姿勢プラス、心の在り方ぐらいの話まで、なんか深い話までしながら、講座を進めていくっていうね、すごいな、この人って思いながら、いつも見てたんですけど。なんか実は本当に講座の中でも一番お伝えしたいのは、掘ることよりその姿さすが。あ勢り方状態ですね。なんですけど、でもこれはね、やっぱね、必要としてない人にはもうただのもうすごいうるさい もうなんかおせっかいになっちゃうから、全然もう集中して掘ってもいいんですよ、全然。掘りたくなるしね、私もそうやって言うけど、自分でもやっぱり夢中になるとこうついこうなっちゃう、そうすると前後のかめらりあで。体痛いってなっちゃうんですけど、本当に力のみがよく解いてあるから、吸ってやるだけで、本当にそれもね、アレクサンダで習ったんですよ。わざわざ一コマ使って掘り方を教えてもらいに行ったんですよ。ね、本当にアレクサンダーって何でも、どんな、例えばこうやってお話しするときに緊張しちゃうんですとかいう人がいたら、じゃあ今やってみましょうかって言って、ここをこうしたらどうですかって姿勢を言われて、そこしたら緊張しませんとか、そういうありとあらゆるジャンルの中で実践できるのがアレクサンダーテクニックなんですよ。本当に確信なんですね、きっとね。だから、どんな形での、ことにも、現実的に対応できる、そういうテクニックなんですね、きっとね。ね、なんかね、で、やっぱりこの、楽に、すっごい楽になったので、その四十肩の針の痛みはもうすぐになくなったし、もちろん癖でね、ちょっとこうなったり、姿勢でこうなっちゃったりすると、また違うところ痛くなったりはするし、今でも肩こりとかは全くないわけじゃないんですけど、でも、思い出して、こうの伸びていくっていうふうに、四方八方っていうふうに、こうずっと全部、頭の上、ね、宇宙とお腹、丹田ぐらいかと地球の中心にと、右肩、左肩、胸は前に、背中は後ろにって言って、右肩と左腰斜めにって、左肩と右腰斜めにって、四方八方にこう、また膨らむっていう、それをね、ただやるだけですっごいもう楽だし、で、まっすぐ向いてると、なんかさっきまでちょっと困ったとか思ってることがあっても、なんだった、大丈夫かってね、なるっていうね。で、そういうの、お客様が来られたら、例えば、ライアのセッションに来られてても、終わっても、なんかとりあえずまたちょっと言っとこうかなみたいな人が いたりするとね、なんか、ライアしてもらって初めて言えるみたいな方もね、たまにおられるね、そういう時に姿勢のことをやってみたりね。私本当、ライアのセッションはあんまりしていなくって、で、体験だけ、あとは作りましょうかって、自分を癒しましょうか みたいなことばっかりしているんですけど、本当ライだヤーから、だったらね、弾いてるうちになんかもう別の視点、もうどっちかっていうとちょっとね、高い高次元の視点がふってきて、それが当たり前になってっちゃったりしますもんね。ねえ、ね、そう、弾いて本らいい当よってに。なっちゃうよね。そうなんです。なんだか自己紹介がなんだかちょっと分かんない話になっちゃっもうてご途中めんかならさい。ね、大丈夫です、すい対ま談せにん。私入ってる気分です。なんかでも本当そうやって、今ここっていうかね、そのライアーをね、掘ったり、もう本当にね、マリコさんとお話、しょっちゅうじゃないわ、その時々講座をさせてもらうときに、ね、お泊まりさせてもらったりして、いつもすごいたまにね、美味しい夜中おまで食喋っ事。ちゃう。すいません。で、そしたら、お話をね、こう聞いてもらったりしているときに、例えば、子供の、死にたくなった時のね、話なんかでもね、そしたら、その時の保健婦さんの一言ね、ひどい
ことを言った人だけど、今から思えばもうなんかもうその人のおかげじゃないって、ね、本当におかげで今さゆりさんがこうなんだねって言って言われて、確かにその通りで感謝だよねって、そう本当にその通り、いやーそうだわってね、いやるようなことを言ってね、もう夜な夜なね。でもこの番組のね、幸せの意味付けっていうか、でも本当にそういう全部おかげさまと思えばそういう風になる。その例えばその今日もね、この収録があるから美容院に行ったんですよ。でもね、そろそろ行こうと思ってたの。でもまあいっかって、で来週出張、映った瞬間に あれさゆりさん綺麗だけどどうしたのね。やっぱ大事ですよね。大事、すごく大事ね。なんかついついなんかまあいっかみたいなね、来週出張だけどまあいっかみたいな感じで思ってたんですけど、これでもうね用意できました。そうですね、ね、っていうようなことが本当にもう日々のね、細かいことがたくさんあるなって、そういうのは全部もう今吸える空気もね、ありがとうっていうふうに思えるとね、あの なんてもうまくいくんだろうなっていうふうに思ったりして、番組構成上ね。最後にあのさゆりさんの、あ幸せだなって思うそのね、瞬間ってどんな時ですかって聞くんですけど、あの聞くことに毎回なってるんですけど、さゆりさん今全部話してた内容が全部幸せなことになってるよ。さあどうまとめようって今ね、少し軽く考えた。ごめんなさい、うん、でもやっぱり聞いちゃっていいですか。はい、もちろんです。本当にね、さゆりさんって自分がやりたいなってことをどんどん実現させて、で、こう下掘りをしてくださる方だとか、あの講座を受けてくださる方とか、あのどんどんご縁をつないで、で幸せに自分のこうなんていうの、夢というかやりたいことをこうあの進めている、そのさゆりさんを中心にみんなが笑顔になってるっていう、なんかいつもそんなビジョンが見えてるんですね。でそのさゆりさんがこうその中でもね、あこれは幸せだわ私っていうその瞬間っていうのはどんな時ですか。そうですね、うん、あのこの番組のお話をねいただいた時から、あの一番幸せな瞬間ってどれかなって、うんうん、あのちょっと注目してたんですけど、うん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 、なんかやっぱりその目の前の人がいたら、うん、その人が笑顔でいてくれたらすごい幸せですね。そりゃそういうふうに思ってる人の周りの皆さんもそりゃあんな幸せな笑顔になるわけですね。いやでもね、謎も解けた。あでもね、今お話聞いててね、そのマリコさんがビジョンが見えるって言ってくださって、うん、あだからマリコさんとこの講座だといつもみんな幸せなんだって。えうちの講座だけじゃないでしょ。いやでもね、この間例えばあの公園でみんなでライヤー弾いたりとか、実際ね、した時でも、もう一日中すっごい幸せだったんですよね。もうなんか、なんでそんなにずっと一日中かなって思うぐらい。もうみんなどうしたのって、ちっちゃい子みたいな。そうそう。ダイヤモンドで。なので、やっぱりその、マリコさんおっしゃるように、そのビジョンがいつも見えてるっていうのが鍵かなって、なるほど。ちょっと今思いました。ありがとう。なんか私がゲスト呼んでるのに、なんかあの私のあのなんだろう、なんていうのかな、あの引き出してくださってありがとうございます。なんか、うん、まだお話して大丈夫ですか？うん、もう時間、あ時間あとそろそろですね。なんかやっぱりすごくブログ書いたり、フェイスブックとかいろんなあのメルマガとかするんですけど、なんかやっぱりあの誰かが何か役に立つのかなと思ってやっている。なのでこの番組もなんか私の話よりなんかマリコさんの話の方がきっと聞いてる人はすごく役に立つ、その幸せっていう感じで。ゲストに私呼んだのにちょっとそのごめんなさい、やめてくれ。なんかでも話がね止まんなさそうなんで、うん、もう一回来てもらってもいいですか、今度。ありがとうございます。すみません、ごめんなさい。でもぜひぜひちょっと、はい、ありがとうございます。またゲストにちょっと呼びたいと思います。いえいえ、は
本当にね、手作りのこの小さいこうライヤー楽器を自分で彫るってことで、本当に世の中に、いろんなね、自分の中心に戻るようなアイテムとしてね、活躍されてる、を作ることをか、あの うまく言えなくなっちゃう、大阪さゆりさんでした。まありがたとう。出ていただけますか？ありがとうございます。ぜひ。今度もうちょっとなんか長い番組特集でやろうか。ああ、ぜひぜ聞きたひ、くないから。はい。なんか、マリコさんとお話してると、本当に楽しく止まんて、ないからね。止まらなくなっちゃうから、すみません。ありがとうございました。ありがとうございました。また29日にね、今度ね、来てもらうんですはい、ね。はい。よろしくお願いよしろしくおま願いします。す。ありがとうございましありがとうございました。た。はい、はい、こいきそ。ます。今日の番組を見て、あなたの人生に幸せだなって思う時間がたくさんたくさん増えますように。それではまた来週。